大変長らくご覧いただきました。世界ジュニアベルト級タイトルマッチ重要対戦でございます。赤コーナー世界ジュニアベルト級チャンピオン139ポンド3/4力所属藤井武雄。ローチェ選手の顔が大きく映りますとお気づきかと思います。両目が非常に腫れているように見えますが、これは実は試合前の控え室で熱く何かこう塗り込めまして、その上にさらにまたワセリンを塗って、その上からさらにまた薄い、絆創膏とでもつかない何かこう薄いものを塗りつけております。ちょっとこれはルール上疑義があるんじゃないかというような声も聞かれておりました。結局そのまま試合が行われます。2敗、そして引き分けはありません。さあ第1ラウンドが始まりました。いきなり右を振りました藤です。勘がいいやこいつ。インカトブレというあだ名を持っております。ニコリーノローチアンタッチャブルという意味です。この左が一つ待てローチェはですね、はい、あの考え選手なんですね、それとねスピードもありますね、これがですね1回目でもねうまく打ってですね、はい、安心して、打ち込んでいくとこれはちょっと危ないということになりますね。次パンチありますからね、はい、ああ打ちになった時ローチェはちょっと危険なこともありますね。左のいい打ち合いです。両方ともスピードがありますね、足はあまり動きませんが左は非常にスピードがあります。ロケはですね左の角下がってるでしょ、はい、あれがね付け目なんですね。何回かいいですね、あのライトクロスですね、こっちのあれが当たるとこれは面白くなりますね。セット川村コーチも第1ラウンドはじっくり見ていく、相手の出方が分かったら早い回でもチャンスがあればすぐに倒すというふうに語っております。藤自身も同じようなことを言っております。鋭い左です。グリーンさんいかがですか、左は。いいですね。ちょっと大きいね。早くも突進します。使っておりますグローブはメキシコ製、皮が薄く肉が非常に薄いので当たりますと非常に効きます。それだけ富士には有利ではないかというインタビューに答えまして、富士のパンチは当てさせない。富士はですね、あの顎を打たないでね、ボディの先打ってるといいんですね、はい、そうすればね、あの案外うまく当たるんじゃないですかね、その5人チャンスがあれば私の方が倒すと言っておりますニコリーノローチェです。少し富士の額が赤くなってきました。右の目をこすっておりまして、目の中へこする、サミングをするなというようなジェスチャーをしております。富士です。顔が赤くなってきました。ローチェの左はなかなか速く、はい、しかし富士はまだ本当には出ていきません。これはね、今のですね、今のですね、あれがちょっとね浅いですけどね、はい、当たってませんけどね、あれが当たるとね、これはもう絶対富士のチャンス、あのペースになってくるんですね。練習で見る限り宇宙市長の後遺症あるいはまた腰の痛み、そういったものは心配ないと思われます。レフトがいいですね、こっちは、はい、非常にあのレフトがいいですね。第1ラウンドも時間がありません。ゴングが鳴りました。郡司さんの採点は第1ラウンド5対5のハイスコアです。1ラウンド終了です。ご紹介申し上げます。さて青コーナーのニコリーノローチェ1939年9月2日アルゼンチンのメンドーサ州トリアン町の生まれです。アルゼンチンで初めて世界チャンピオンになりましたパスカル・ペレスと同じところの生まれです。7歳からボクシングを始めて実に122戦という数多くの試合をアマチュアで経験しております。ロチェダイチアム107戦目です、はい、出てきませんね。ファルトワーにしてもフォローにしても2ラウンドは出たんですけど、はあ、
ロチアロチアですね。ロチアでませんね。なのでね、当たってないんですよね。はい、今ちょっとあの右のフックのようなのがちょっと浅く入りましたけどね。はい、まあ、ロッチェの左がうまく入ってますからね。まず最初の山の2ラウンド。OK、ナイスヤップ、ナイスヤップ。これまで26回で、26回 KO で勝った、実に12敗をこの2ラウンドで倒しております。ちょっと遅いですね。今の先に打たれます。はい、今のところね、はい、失敗ないんですよ。パンチありますからね。そうですね。まあ、一発相打ちになればですね、これは形勢逆転ということも考えられますからね。じゃあ勝たないでほしい。まあ、15ラウンドのうち1回の3勝というわけですけど、はい、後半になるとなかなか手強い手になりましたね。グンジさん、フリーのスピードはいかがですか。ちょっといつもよりありませんね。ありませんか。どっちの方がありますね。はい、ロッチェはスナップが効いてるんですね。インカトブレ、アンタッチャブル、つまり触らせないという異名があります。ロッチェですね、どうでしょう。なかなかロッチェうまいですよ、はい、リンチワークが巧妙ですね。実際巧妙というね、文字通りですね。ただフィーはあれですね、ローチェの方はまだ顔、それからボディの方高いところはありません。藤竹ですね、もう少し輝いてきました。うまくこの打ち合いに持っていくといいですね。この程度ですとローチェ のペースですからね。はい、まずいですね。1ラウンド2ラウンドは一応ローチェのペース。藤の右、これはなかなかね、なかなかないですね。これが練習で見せたローピンアですが、どうでしょう。藤もしかし用心深く入っていきません。最後のタイスコア、第2ラウンド終了しました。郡司さん、これから3ラウンド。2ラウンドは割合に静かでしたけれども、ちょっとゴング間際にね、富士のラッシュがちらっと見られました。ちょっとありましたですね。ガードしているグローブの上からパッとも引くと言われる富士のパンチですが、果たしてどうか。この左はなかなか素早い。いいジャブですね。いいジャブですね。本当に見事ですね、あのジャブは。はい、ジャブがまっすぐ来たり、あるいは下からアッパー気味に来たり、なかなかフリーとしても入りにくい。そういうロッチはですね、変化のある打ち方しますからね。はい、欲しいですね。しかしロッチェうまくくぐったですね。ちょっと富士狙いすぎるんじゃないですか。狙いすぎですか。このあたりちょっと2ラウンドまでの5回目からずっと勝負になると、あ、逆にカウンター来た。逆にカウンター打たれました。これは右のカウンター打たれました。右のところありますね。ロッチェジャンプ、ロッチェジャンプ、ロッチェジャンプ、ロッチェ。これですね。これは力余って、まあ、倒れるわけですよね。このラウンド一つ富士は勝負をかけていますが、ちょっと荒いボクシングになっています。場内から何とも言えない声が上がっています。少し郡司さん、右から攻めるというのは焦りがあるんでしょうか。焦りですね。はい、あのジャブを食ってるために余計焦っちゃうんじゃないですか。前出られないということですね。これがですね、まず一発当たればね、これは文句ないんですけどね。ですね。藤もおそらく心の中で一発当たればと思ってるでしょうが、ボール打ち合わなきゃダメだお前は。でですね、ロッチェがね、藤を甘く見るとね、命危ないですね。詰まったところでどうでしょう。
と無理がありますな。クリンチで逃れました。確かに今のところは打たれましたね、藤井。打たれましたね。アンタッチャブルという異名にふさわしく相手のパンチを避けています。レフトが邪魔ですね。レフトが邪魔になりますね。やはりロッチはですね、直線行ってるんですね。第3ラウンド終わりました。3ラウンド終了です。つまりローチャの左が当たっているということを示しております。練習の時に見せました状態をこう小刻みに揺すりながら出ていくという藤の姿は今日はまだ見られません。まあ、藤さんの練習を見た限りでは藤が状態を揺すって出ていく前世紀を思わせたんですかね。思い切って打ったパンチはね、はい、確かに威力はあったんですけども、相手に打たせるという面も目立ったんですね。それからやはり現状から来るボディボディサビの内容が問題があるんじゃないんですか。あ、そうですか。川村コーチの時から本人も減量から来るスタミナの心配は全くないんだと言ってましたがね。ちょっとスピードがなさすぎます。はい、これですけど白井さん、今の右はどうですか。もうちょっと当たりましたけどね、はい、ちょっと軽いようですか、ね、軽いですか。はい、まあ、それよりですね、コーチは白井のジャブね、これがね、なかなか鋭いですよ。ロッケはカウンターしますからね。右が右手で巧みに相手の手を押さえ込みます。右の目の上につけておりましたものを取りました。藤のパンチは空振りが多い。ちょっと当たらないんですね。左のボディーブロー、相打ちが欲しいですね。相打ち、はい、ローチェの左のアッパー、ちょっとフチミスが多すぎますね。はい、力いっぱい打ってますけどね、疲れちゃうんですね。これだと当たればいいんですが、下に塗り込んで、それを上から水絆創膏のようなもので固めたものであります。両方これが取れてしまいました。左も空振りが多い。右も空振り、左も空振り、逆に打たれています。打たれてますね。藤苦戦です。打たれてるんですよ。藤だらしないぞこの野郎。2回打ちになってますね。はい、なんだこれ。藤だらしないぞ。ちょっと藤は疲れました。フワントワを倒した回ですけどね、この回も持ちそうですね。そうですね。ちょっと藤の少し右の目の下が腫れてきました。負けた負けた負けた。ハンマーパンチが当たるか。しかし数が少ない。まあ、なんとしてもね、数が欲しいですね。ここは数が少ないですね。藤のは疲れてる。右目の下が腫れました。ちょっとね、疲れしてるんですよ。富士ピンチです。4ラウンド終了です。また組さんの採点は5対4とローチェが取っております。4ラウンド終了しました。日本に帰ってきた時よりはだいぶ髪の毛も伸びてきておりまして、ひげも濃くなり性感さは増しております藤田口ですが、ちょっと今日の試合は立ち上がり精彩がないようです。なかなかこれ癖物ですね。癖物ですね、これは今までね、フィジがやった相手が一番ですね。はい、ただあまりパンチがあるとは思えないんですけどね、かなりいいパンチ当たってますからね。抜群ですね、うまさは。無駄の動きがないのもいいですね。フィジももう少し左を出してオーソドックスに攻めなければいけませんが、セット川村コーチはどういった指示を今のラウンド与えましたか。ちょっとね、あれはいいんですけどね、狙いは非常にいいことなんですけど、遅いんですよ、タイミングが。先に打たれてしまう。からやりますからね、遅れてしまうんですね。
北口は現在15連勝8連続ノックアウト勝ちであります。今日の試合がこのところが一番の苦戦です。とにかくのメキシコ製のグローブも今晩の日ではあまり今のところ効果はありません。目がいいですね。グラパンチが分からないかもしれないですね。ショートレンジから立ち合い感じはないですけど早いですからね。ボール藤は本当にスピードがなくなりました。藤の、ね、動きが、ね、スピードが欠けましたね。やはり減量に少し問題があったのでしょうか。問題が落としたんですけど ね、影響ないということは言えないと思うんですが、ね、ミットじゃないよ。ジャンプで3階級上だったのを落としたわけですからね。大変なことですよ、これもね。先打たれてますね。はい、やはり白井さん、先に打たれるとパンチの力って弱まるもんですか。まず、ね、打たれてしまうとですね、やはり力は弱くなりますね。ここで捕まえられない、こういうとこが、ね、捕まえられません、ね、打たせないですからね。打てないんですね。またあそこがやはりロッチの上手さなんですかね。スパーリングの時に見せた福田のものすごい勢いを出ていく全くありません。第5ラウンド、ユミさんの採点はまた5対4とローチェが取りました。5ラウンド終わりました。リングの外に出ました。しかしちょっとその顔は心配そうです。少し心配そうです。ベルムデスマネージャーに子供の時からボクサーとして育てられました。イコリーノロッチ、今ですね、ロッチが打ちましたね、はい、こういう時はね、フジのチャンスなんですよ、ね。相手の打ってくる時にその合わせといいですね、フジの、まあ、フジのボクシングが大体少しは打たれてもそれを上回るパンチを浴びせることによって勝ってきたわけですからね。ね、そういう意味でね、ロッチの場合はそうパンチがあるとは思えないですからね、こういう時はまあ少し打たれてもね、一緒に相打ちに持っていくような方がいいんじゃないでしょうかね。むしろ今のようにこう避けようとする動きが非常に見られます。そういうところありますね。やはりこれだけ打たれるとそういう気持ちになるんですよね。そういうことなんでしょうね。受け身になってしまうんですね。見てると簡単なんですけどね、はい、やってる本人はこれ大変なんですよ。そうですね、先手を取られて打たれてしまうから、はい、どうにもならないんですね。ね、この精神面でね、やはりちょっとね、抑えられることがね、一番辛いんですね。自分が思うと思って、ちょっとやられるとね、どうしても強くれするような時がありますね。今のところ全く藤のいいところありません。ベトナムだよ、これ。このロッチェが気を許すと危ないですからね。はい、チャンピオン誰じゃないぞ、チャンピオン。でも、ね、こうやってずっとですね、ながら待って、まあ、これよく分かりませんけどね、はい、しかしチャンスがあればね、必ずできるんじゃないかと思うんですけどね。ロープには出てないのも致命傷ですね。そうですね、にとっては右手を出しましたが、ロープを叩いてしまいました、藤田氏。ちょっとも進歩してないじゃないか。ロッチェは当たらないですね。ちょっとロッチェのパンチは当たりません。当たってませんね。はい、一発目が軽く浅く当たりましたが、2発3発は当たらない。むしろフィンの場合は1発目よりは2発目3発目の方がいわゆるあのデンプシーロールという打ち方が強くなるわけです。もっと数打ちたいですね、フィジはね、はい、やっぱりそれにしてもね、ロッチはなかなか落ち着いてますね。精神面でもね、パンチも高いですしね、ヒットもしないですもんね。
こういうところからどうして藤が打てないかという不思議な感じもします。6ラウンド、また郡司さんの採点は5対4とローチェが取りました。6ラウンド終わりました。後半にこの調子でいくと持ち込まれるかもしれません。7回に1回ダウン、ラックアウトして8回に2回しておりますからね、はい、また望みはありますけど、そうですね、しかし今までの調子は悪かったですね、はい、まあ、確かに今までの先制から言うと5、6回のノックアウトというのはありません。全部ジャブ受けてんじゃねえか。世界選手権では15回は全然戦っておりません、この藤武氏。右が当たった、どうでしょう。ああ、当たりません、ね、今までちょっと当たりましたね、最初のパンチは当たりました。どうでしょう、藤の左は強いはずです。左でボディを狙えばもう少し面白くなるはずですが、疲れた、藤疲れた。ボディを打った、早くこの左のボディが出なければいけませんが、かえって藤がもう疲れている感じも見られます。南米の選手権で15回を戦ったことがあります。12ラウンドはしょっちゅうやっております。9人取りました。これほど長いラウンドというのはあまりないわけであります。特に世界選手権ドコボロを破ったときは2ラウンド、カルトを破った4ラウンド。痛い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 、ローチャの左がどうしても邪魔です。白井さん、藤のこれから変えるべき攻め方ありましょうか。はい、ちょっとね、やはり力が打ちすぎますからね、はい、打ち方が単調なんですね。あ、なるほど。これをね、うまくまともに扱えばいいですけどね、ちょっと無理ですからね、やはり覚悟をしたいですね。一発で倒そうと逆に思ってはいけないわけですね、焦りがあってですね、はい、そうなるんでしょうか。うまく当たれば感じがあるんですからね、いいと思います。ユニさん、少し今回はボディを打ってますね、左で。そうですね、当たってますけども、目がいいんですよね、勝手がだいぶ違いますね。ボッチェのね、落ち着き、どっちが世界チャンピオンだ、目のいいことですね、そうですね、本当に狙いすぎちゃったんじゃないですか、はい、もうバランスは崩しますしね、カウンター打たれてますね、時々。あの左がジャブにもなるし、アッパーにもなるし、カウンターのショートパンチにもなるし、怖いですよね。右がまたアッパー、小さく突き上げます、ローチェ。藤にスピードがありません。疲れましたかね。第7ラウンド、藤さんの最近また5対4とローチェが取りました。7ラウンド終わりました。藤武史です。そのアスリングちょっと目の中に入りました。目頭のところ打ってもらっておりました。ローチェの体で赤くなったところというのはあまりありませんが、右の目が変じゃないですか、はい、でも右の目がかなりおかしいですね。左寄ってるような感じ、はい、そうやってね、右の目の力がですね、なんか空回りしてるというような感じなんですね。グローブの先に結集されてないという感じですね。まあ、それだけロッチェが非常にうまいんですね、試合巧者ですね、この人は。試合数は106戦やりまして91勝ですが、ノックアウト勝ちはわずか15という、このパンチの力はそのほどないでしょう。うまさを十分に秘めております。まあ、これ藤に仕事はですね、やはりショートですね、オープンしないでショートでね、もうウエストウエストを見ると面白いんですけどね。一応ローチェの左のボディーブローは右でカバーをしているようで、フジの右手の外側が真っ赤になっておりまして、ボディーはそれほど赤くなっていません。しかし顔は相当ひどく打たれています。ローチェローチェローチェ、ここでどうして左が出ないんでしょうか。白井さん、どうしてでしょうかね。あそこで左が出ないんですかね。なんかちょっとやっぱりデキングがあるんですかね。まあ、気持ちの出ではあると思うんですけどね。はあ、なんか左の目の関係で受け入れなくなってるんじゃないんですか。ああ、そうか、見えないんじゃないかと思うんですね。
発は良かったんですけど、これ後がダメですね。後がダメです。勝ち先3人で両変わされたことなんですね。肝心なのは今のワンパンチの後の返しの左です。これが当たらなくては藤の本領は発揮されません。あ、もう今ですね、藤の右の服を切ったんですけどね、はい、どっちがうまいことはね、そのパンチを殺してますね。あ、少し首を右へ傾けて、はいはい、ですが、今なんとしても相打ちが欲しいですね。はい、ここでパンチを打たなければいけないです。ボディどこでもいいから一発当たれば倒せるパンチ力を持っているはずですが、スピードがなくなったですね。ちょっと長いですね、パンチが。逆に打たれています。コーナーとロックはローチ非常にうまいんですね。はい、練習もそれを専門にやったんです。そうですね、この形ですから、ね、日本へ来てスパーリングの半分はこのロープ技の練習をやっておりました。ゴングです。グニさんの採点はまた8ラウンド5対4とローチェが取りました。8ラウンドを終了しました。白井さん、はい、白井さんが世界タイトルを取られたあのパスカル・ペレス、はいはい、あの人もあまり知られないボクサーでした。顔つきをそのままね、顔つきも非常に似てます。体つきも似ております。似てますね。似てますね。試合のうまいことね。背が小さくて手が長くて、さあ打ち合いですが、打ち合いならば本来ならフィニーは負けないはずですが、どうでしょう。逃げられちゃうんですね。逃げられますね。今のようにこう体を右の方へスッとこう倒して藤の右のクロスを殺してしまう、この辺も非常にうまいローチェです。次回は、じゃあこの回後では倒していませんからね、はい、もし倒すとすれば新記録になるんですけど、ね、そうですね。ちょっと何だ、うち大丈夫ですね。頭疲れてますからね。あー、ミジャンパーです。ローチェはじっくりフィジの出てくるのを見ながら打っています。ちょっとフィジ危ない。ローチェの左右のフック、頭ヘッドブラシ。ローチェは右のアッパーを、フジは左のフックを、トップ頭中色、トップ頭光りますね。ノックオンでフジ、はい、逆にフジがロープを背負いました。頭中色、頭トップのアッパーです。トップのアッパーはかなり近くに来てますね。はい、それとね、フジの頭危ないですね。あれはレフリー注意しないと、フジの頭危ないですね。そうですね、少し低すぎます。ローチェは見ながらパンチを出します。フジは全く相手を見ないでパンチを出します。そういった差が出てきております。このラウンド打ち合いは今のところローチェが勝っています。打ち負けてますね。打ち負けてますね。ショートパンチでも頭いえ、レフリー頭ホップやってたよ。遠く遠く、もうなんかフジは気力だけで戦っている感じですね。これが2回目の防衛戦ですが、大変に苦労しています。苦しんでいます。右から左と打たれました。めくら落ちになってますね。あ、また右アッパー、右アッパー。ロング、藤は少しよろめいています。第9ラウンド、グニさんの採点5対4とローチェが取りました。9ラウンドを終了しました。
郡司さんどうですか、富士がちょっと弱気を出しているような感じが見られるんですが、いかがでしょうか。もう苦しい表情で何か書いてるようですね。10回目ワン川村コーチやりたくない、あやりたくないというような感じでしょうか。世界チャンピオンがこういうことはちょっと珍しいことですが、あダメです、出てきません、出てきません。富士は試合を投げました。新しいチャンピオンが誕生しました。アルゼンチンにまたまた日本のタイトルが持っていかれました。ニコリーノ・ローチェチャンピオンであります。ニコリーノ・ローチェが新しいチャンピオンになりました。セニョラシセニョレス、con ustedes Nicolino Loche alias El Intocable, para muchos uno de los mejores boxeadores que no se han visto. Dicen que le querían pegar y se caían solos, que conversaba con la gente mientras peleaba, que ponía la cara y no le pasaba nada. La gente se juntaba a verlo en el Parque de la Luna. Querían abrazarlo, besarlo, tocarlo, pero no podían. Dicen que no entrenaba y vivía de noche, tanto que podría haberse llamado Nicolino Noche, que una noche en Tokio le cerró los ojos a un japonés. Valga la redundancia. Fue el mejor de todos. Él fue y será Nicolino, el intocable.